うかな。おかえり。おかえり。おかえり。出迎えた人たちの声にガッツポーズで応えるのは、兵庫県西宮市の会社員木村博次さんです。おととい単独無寄港無補給でのヨット世界一周を日本人最年少となる24歳9ヶ月で達成し、西宮の港へと帰ってきました。素直に嬉しいの一言ですね。やりきることが大事なんだなと思いました。もうやりきることが大事なんだなっていうのを実感できたのは非常に僕としては嬉しいです。木村さんが世界一周を目指し西宮の港を出発したのは去年10月22日。太平洋を南下し、アメリカ大陸最南端のホーン岬を通過し、アフリカ大陸最南端アガラス岬を通過した後、オーストラリア付近を北上するルートで、総距離はおよそ5万3000キロ。その間、木村さんはたった一人、西宮に戻るまでどこにも上陸せず、出発の時に積み込んだ食料や機材だけを頼りに航海を続けなければいけません。これまで経験したことがないような高い波に遭遇したり、状況は思ったより破れ方が良くないですね。帆が破けたり、船内に入ってきた海水を外に出すポンプが壊れるなど、故障やハプニングが木村さんを襲います。ヨットには自分一人、自分で考え対応していくしかないのです。大変なことだけではありません。カジキやカジキ、クソでかい、めちゃめちゃでかいカジキ来た。見えてます？ブルーマリンやな。うお、めちゃめちゃ綺麗、めちゃめちゃ綺麗。ヨットのすぐ近くに巨大なカジキマグロやイルカが姿を見せるなど、数々の美しい景色に出会うこともできました。そのような日々を乗り越え、おととい231日ぶりに無事に西宮へ戻ってきた木村さん。港には今回のプロジェクトを支えた勤務する会社の社長や家族の姿がありました。安心しました。ほっとしました。一回りも二回りも大きくなったんじゃないでしょうか。船が結構汚れてあちこち傷んでるなっていうのが見えたんですけど、この船で回ってきたんだなっていうのがこう目の当たりにして、まあ、結構ジンときました。おかえりなさい。そして昨日開かれた木村さんの日本人最年少記録達成を記念したセレモニー。ちょうど50年前にヨットでの単独無寄港世界一周を成し遂げた大先輩堀江謙一さんも駆けつけました。ああ、嬉しいですね。もっと若い人が出ていい、これからもいいんじゃないかなと、まあ、思ってるんですけどね。何をするかはともかくとして、挑戦することの素晴らしさというのは僕はあると思いますのでね。失敗したってできないようなことであっても自分を信じることだったり、こう、なんていうんですかね、こう挑戦するということの大切さを皆さんには感じて、何でもいいんでチャレンジしていってほしいなと思います。海を渡るカイトです。よろしくお願いします。お願いします。さて早速なんですけれど、後ろに見えますのがあのヨットミランダ号です。世界一周を成し遂げました。大きくないですか、思ったより。そして目の大きな帆、この帆で風を受けて自然の力だけで進むんです。私大学時代毎日モーターボートを運転していたんですけれど、エンジンをつけて動く船でもやっぱり水の流れとかでこう思った方向に進まないことが多いんです。なんだ。それが風の力だけで世界一周ですよ。皆さんそれだけでもとんでもなくすごいことというのは伝わりますよね。そうですね。この大きなだからヨットを自分一人の力だけで操船操舵するわけですもんね。
大変でしょう。そうなんです。今日はそんな偉業を成し遂げました、うん、日本人最年少記録を更新した木村弘嗣さんご本人に来ていただいております。よろしくお願いします。木村さん、おめでとうございます。よろしくお願いします。お帰りなさい。ありがとうございます。お疲れのところだとは思うんですけれど、131日ぶりの陸上生活いかがですか？そうですね、揺れないベッドで寝るのが非常に幸せで、夜目をつぶったらもうすぐ朝になっちゃうという、はい、そんな、日を過ごしています。やっぱりヨットの中はなかなか寝つけないですか？そうですね、やっぱり揺れてる中で寝なきゃいけないので、すぐに目が覚めてしまったり、眠りが浅かったりしてしまっています。1日何時間ぐらい寝るんですか？はい、さあ今日はそんな木村さんに。そうですね、長くて2時間ぐらい、寝ています。1日2時間だけ？長くて2時間ですよ。短くて、そうですね、1回の睡眠なので、繰り返し寝たりしながら落ちます。なんと短いと15分だそうです、驚きですよね、はい、さあでは今日はそんな木村さんが船の中でどんな生活をしていたのか実際に特別にヨット見せていただけるんですよね、はい、ぜひどうぞ。早速案内していただきましょう、はいはい。私ヨットと聞いて競技用の小さなヨットをイメージしていたんですけれど、実際見るとちょっとクルーズ船くらいの大きさがありますよね。そうなんです、キャビンのある大きな、ヨットになります。サイズは10トントラックぐらいで、結構広いと思います。なのでちょっと皆さんが想像しているヨットよりかは大きくて、こうしっかりした作りになってますよね。でこう居住空間がこの中下にあるということで、一緒に私も下にお邪魔します、うん、はい、下下っていきますね。そうなんですよね、下で生活をされていたんですよね。そうです、はい、思った以上に広いんですよ。そうなんです、頭が、天井に当たらない高さがあってちょうどいい広さになってます。まさに本当に10トントラックの2台みたいなくらい広さがあるんですよね、はい、で入って最初に目につくのがこのキッチン。しっかり料理もできるんですか？はい、火を使ってですね、コンロも、揺れに対応したものになっています。冷蔵庫や水道もあります。ガス231日間無補給ですけれど、食べ物どうしてたんですか？基本的にはレトルト食品を、出発前に全て積んで、やってきました。なので、ご飯だったり、おかずを温めて食べる、そんな感じになります。他に水はどうしてたんですか？水はもともと積んでいった真水ももちろんあるんですが、海水を真水に変える装置を、実はここに積んでいます。それを使って、真水を作って、生活していました。周りにもうたくさんというか周り水ですもんね、海で、はい、それを飲み水に変えることができる。じゃあ水には困らずということですね。はい、そうなんですが、やっぱり水を作るにも電気が必要だったりするので、貴重な水をできる限り節約して生活しています。そしてこちらには何やらボタンがたくさんあって、ちょっとボート好きにしてはかっこいいなとテンション上がるんですけど、このボタンたちは何でしょうか？はい、船内の照明だったり航海灯、航海計器、いろいろな、電気関係のスイッチが全てここに集まっています。ここに全て集まってる。でモニターだったりいろいろな機械もありますね。はい、無線機や、いろんな安全に関わる機器が積まれています。かなりここにギュッと凝縮しているんですね、重要な部分が。はい、全てここに集まっています。で寝るときはどこで寝てたんですか？はい、船内で寝れることが、できる状況のときは、こちらの後ろの、船の後ろ側のこのキャビンで寝ていました。寝室になってるんですね、はい、さっきもおっしゃってましたけど、短いと15分くらいしか寝られないんですよね。そうです、15分から2時間の睡眠を1日に何度か繰り返しながら、体を休めるというか脳を休めるというような、そんな感じで、進んでまいりました、はい、お風呂もどうしていたか、あ、確かに、はい、気になりますよね、うん、シャワーはあるんですか？はい、シャワーがあります。ただ真水をとても節約しないといけないので、はい、船の周りにいっぱいある海水を併用しながら、お風呂にシャワーを浴びていました、はい、ただシャワーはある、外にあるんですよね。はい、中にも外にもあるんですが、海水を使う関係で、外で、体を海水で洗って、最後に真水を使ってシャワーを、ここで使って流すとか。外にしっかりシャワーがあるんですよね。木村さん、そして外には他にも。でもシャワーってその場所とかシーズンによってはもう真冬みたいに寒い時あるでしょ、その時はどうするんですか？
そうなんです。寒い時はですね、ここに、出てこれないぐらい、気温が低い時もあります。なのでその時は船内で浴びたいなと思ったりもするんですが、まずは汗をかかないなど、そういう対策をしながら、シャワーの期間をぐっと伸ばして、はい、耐えます。そして他にさあ、まあ、そろそろお時間も来てるんですけれども、私と同じ24歳、今後の目標って何ですか？今回の、チャレンジですね、で僕が得たものを、若い子たち、学生や、同世代の子たちにしっかりと伝えながら、自分のものだけにせずにですね、しっかり、させてもらったという意識を持ちながら、感謝の気持ちを持っていろんなことに、接していきたいなと思ってます。はい、そうです。さあ今日は木村博次さんご本人に来ていただきました。貴重なお話ありがとうございました。木村さんありがとうございました。